江戸のあれやこれや。私、いつもねこういう軽い感じの格好してますけどね、やっぱりこの豪華な花魁のこう装いっていうのに憧れましてですね、一回着させていただいたことがあるんです。あのお着物とね、もうお化粧をするだけで1時間ぐらいもううわーってこういろんな人に顔を触られてですね、で、まあ、着物を着付けるのにもおそらく1時間、まあ、1時間弱ぐらいかかってるんでしょうね。で、あのかつらをかぶりますからものすごい重いし、本当に完成して30分こう立ってるだけで辛いっていう状況でですね、ああもうコリコリだなというか、こんなのお花魁の方たち偉いというふうに感じまして、一日どうやって過ごしてたんだろうというようなことが気になりました。ということで、本日のテーマは吉原の裏側、お花魁の一日というところに密着していきたいと思います。どんな風に過ごしているのかしらというところで、朝から見ていきたいと思うんですけれども、朝はわりかしぼんやりと始まります。だいたいね9時とか10時ぐらいに、のっそりと起き上がってまいりまして、で、こんな風にですね、絵の中によく残っているのは、髪型が崩れないように頭を縛って変なこう腰掛けたような状況で寝てるような方もいて、ああ営業努力だななんて思いますけれども、でだいたい内風呂が遊郭にはありますから、そういったところでリラックスタイムを過ごして、で、あとは前の日の、ね、宴会で食べ残したもので簡単に朝ごはんを済ませるんですね。ちょっとねあんまりお品がよろしくない、あのみんな寝そべってるんですよ。だいたいどの絵見てもね、おいらんが朝ごはん食べてる時みんな寝そべってるんでね、きっとこんな風に食べてたんだと思うんですけれども、まあ時にはお客さんからもらったラブレターを読みながら、あの人こんなこと言ってきてるわっていうのをこうねシーハーやりながら、まあ見ているというところで、で徐々にこう昼見世というものに向かって、おのおのが支度を始めるということです。で、大体ですね正午ごろから昼見世という、まあ、時間帯になります。これは大体ですね、藩邸、つまり武士たちの門限というのが暮れ6つ、つまり6時頃でありましたから、それまでに遊んでおきたい武士のために、開いていた時間帯なんですね。ただやっぱり江戸時代後半になるに従いまして、武士の人たちはみんなねお財布事情がなかなか寂しいものになっていたものですから、とっても昼見世は暇だったようで、こんな風に結構ね三味線を弾いてみたり、読書をしてみたり、思い思い結構リラックスした状態でね過ごしていたようです。でこの時間帯に特に流行っていたのがですね、ハッケミといって手相を見てもらうことが流行ったんですってね。こう遊郭の格子越しにですね手を出しまして、手相を見てもらうんですね。やっぱりこう浮き沈みの激しい人気商売ですから、かなり占いにはまってしまう花魁なんかもいたようで、そういったところは現在の芸能界とも変わらないのかななんて思いますけれども、さあやがて、だいたい暮れ6時になりますと、いよいよ夜見世というのが始まります。夜見世はね勝負ですね、これが勝負ということで、だいたい遊郭のですね窓際にザーッと並んで張り見世というのをやるんですけれども、指名が入った順に前のタバコをね持って、2階のお座敷に上がってお客さんの接待をするということなんですけれども、この指名が入る入らないによって自分の花魁としての格も変わってくるので、これ結構死活問題なんですね、花魁にとってみたら。あ、じゃあ行ってくるわなんて優越感に、浸りながら立ち上がる人もいれば、なかなか指名が入らない、どうしようということですね、お客さんに早く来てちょうだいとい こう営業メールを書いてる花魁もいると、そんな引きこもごが見られるわけなんでございます。で大体夜中の12時頃になりますと、この夜見世というのも引けまして、同勤する方は同勤して、お仕事に励んでるわけですね。で深夜であります。まあなかなかね夜見世が終わって同勤も終わって一仕事終えてふーというところで、じゃあお手洗いに行ってきますと言ってこう立ち上がったようなところなんですけれども、まあ、手にはねお手洗いまで行くの真っ暗ですから、こよりを持って火を灯しているわけですね。これは暗がりの中、この火を頼りにお手洗いまで行くと、で手にはお返しを持ってますね。これがトイレットペーパーということになりますけれども、で足元にね注目するとなんかね片方の草履が抜けてるんですよね。
これは花魁のよくやっていた占いの方法でですね、こう草履をポーンと投げて明日天気になれみたいな感じですね。これが草履が裏になるか表になるかで、自分の好きな人が明日来てくれるかどうかというのを占うということで、まあ、この方はね裏だったから明日も来てくれないのかちというところで、まあ、寂しそうな顔をしておりますけれども、まあ華やかそうに見える花魁の世界というのも舞台裏に入るとなかなかみんな苦労であったりとか努力というものをしていたんだなというところでございましょうか。ということで本日はこれまで。私も出ている謎解き江戸のすすめ、毎週月曜日夜10時から BSTBS で放送中です。見てくださいね。番組アプリもよろしくね。せーの全然来ない